の時にはポロッとね、なんか習近平はいいやつだとかっていう言葉がポロッと言ってしまうところがあるので、これはね、今回駐日大使がね、日米の絆は揺るぎないというふうに言ってくれましたからよかったんですけど、もうちょっと日本側がトランプさんに差し込むことをしないとちょっと危ないと思います。これ、峰村さんもそういう予感みたいな。そうですね、やはりこのトランプさん、今、頭の中で中国とディールしたいというモードになっているので、中国もそこを見